まずは山口さん、はい。どんなお仕事をしているか教えてください。はい。家族写真を中心とした写真館と振袖ショップを営んでおります。はい。鹿児島初の子供写真館をオープンして26年。そして、なんと2万組を超える家族写真を撮影してます。おお、2万組ですか。はーい。はい。そんな山口さんがなぜセミコンに出ようと思ったんですか？はい。まず、鹿児島の第1回の大会に、私が仲良くさせていただいている先輩が出場されてたっていうのが、一つ興味をはい。引いたところです。その中で、交流会に参加をさせていただいた時に、皆さん仕事にセミコンっていうよりは、仕事に対する熱意がすごく熱くて、あ、これってもしかしたら仕事というよりは、セミコンがこんな風に皆さんを熱くさせてるのかなと思ったので、私も出場したいと思いました。大会ではどんなセミナーを作られましたか？はい、鹿児島大会では、写真を持つことでうん。ワクワクできて、楽しい人生を送れるよっていうお話をしました。はい。はい。そして見事優勝ということで、はい。はで、ーい。グランプリの予選も挑戦しまして、はい。はい。結果は残念でしたよね。はい。でも、その後に今度はサポーターにやられて、はい。この間のグランプリ大会では、はい。もう大活躍でしたけど、カメラマンとして。あ、はい。はい。改めてこの1年間振り返って、セミコンから学んだこと、どんなことがありますか？はい。まず、セミコンっていうと、五部構成っていうのをすごく大切にされてるとうん。いうことで、その五部構成っていうのが、自己紹介であったり、ゴールであったり、それから問題提起ノウハウうん。というところをしっかりと学ばせていただくことで、これってビジネスにも、自分のビジネスにも、私だけじゃなくていろんな方々がビジネスに活かせるなっていうふうに思ってます。私自身はそれをすごく感じることができたので、はあ、いい機会をいただいたなっていうふうに思いました。はい。お仕事のやり方って何か変わったところってありますか？はい。プレップ法というのがプレッあるんトフォーム。ですよね、はい。セミコンの中にね。これって一つ一つをしっかりと、まず答えを言って、それはなぜなんだ、こうなんだっていうことをしっかりお伝えする、1分間にまとめるものがありますよね。うん。それってすごくなんか参考になるなと思いましたので、それを参考にお仕事をさせていただいているところもあります。なるほど。はい。一番変わったことは何ですか？あの、私本当にアウトプット、こうん。ういった講演っていうか、みんなの前で話すことってすごくはい。苦手と思っておりました。うん。ただ、心の中には、写真の力で少しでも幸せにしたいっていう気持ちがあった。うん。このアウトプットの大切さ、うん。そしてアウトプットの仕方っていうのを学べたんじゃないかなというふうに思ってます。これからセミコンに、出るかどうか迷ってる方もいらっしゃると思うんです。山口さんから見られて、どんな方がセミコンに出たらいいなと思われますか？もう、どんな方っていうか、皆さん、特に経営者の方々って、うん。ちょっとでも、いや、たくさんいろんな思いを心に秘めてらっしゃると思うんです。うん。ぜひ、こういった機会を活かしていただけると、自分のためにも、そしてあなたのその言葉で救える人がいるとすれば、うん。それはあなたのためにもなる。そしてそれを聞いてくれる人のためにもなる。すごいいい機会じゃないかなと思ってます。はい。じゃ、最後にね、もう今出ると決められた方に何かメッセージをお願いします。はい。セミコンという言葉にとらわれず、自分の気持ちというのを大切に、いろんな表現の仕方で楽しんでいただければいいかなと思います。